本部というのを攻撃しております。パワーにされたところで本延伸回数は12番回数、水力は17キロ、最高速度約300キロほどですというか、2回目に約半分ぐらいの200キロ弱で飛行するようです。離陸後すぐ垂直上昇の状態のパワーがあるんですけれど、トプライヤーの腕の上をベクターソナーソースについてますので、先ほどエアキラーさんがやられてたマクロフライト、アレンジ回フライトができる方法になります。では今からスタートします。Thank you.
速の速度はだいたい60キロぐらいの速度で進入する。綺麗なランディングです。ねえ、よかったね。見ていただいた2分20分の一応2分では今回初公開になるので、どうもありがとうございました。